皆さん、こんにちは。水おじさんです。今日はですね、iPhone の機種変、いつにするということで、自分の iPhone、いつ機種変更したらいいのか。もちろんですね、回答から言ってしまうと、困った時に変えるのが一番なんですが、いろんなタイミングあります。今みたいに困った時、そういった体感的なものもありますし、数字で確認できるものもあります。なので、解説内容としては、まず一つ目、機種変更のタイミング5000を解説。これは先ほど言った通り、数字だったり、体感的なものだったり、もしくは時期的なものですね。そういったたものたくさんタイミングあります。で、機種変について一番皆さんが億劫だなと思ってるのが2つ目でデータ移行についてなんですね。データがそのまま移せるかどうかが不安だと思っている方すごく多いんですが、データ移行は今は本当に簡単です。恐れなくていいです。この辺もね、少し解説いたします。そして3つ目、旧機種はどうすればお得な生かし方ということで、新しい機種を買った時、旧機種って皆さんどうしてるんだというところもね、お得な生かし方なんかもこんなのがいいんじゃないかというのも解説していきます。そして右側の写真なんですけれども、すべて私の自前の iPhone なんですが、一枚一枚いろんな iPhone 出てきますので、ここに出てくる iPhone はそろそろ機種変考えた方がいいかなというものが出てきますので、ぜひその辺も見ながら今回の動画でいろいろ覚えていただければと思います。またこのチャンネルでは2024年 iPhone どれを買うべきということで、今買える iPhone すべて実機で並べて比較確認を行っています。かなり詳細まで比較していますので、ぜひ購入の検討材料に使っていただければと思います。そしてこの動画についても質問とか実体験などあればコメントをお願いいたします。特に実体験ですね。ここからここに変えたらすごく快適になった。こういった意見はものすごく参考になりますので、皆様ぜひ一人一コメントお願いいたします。それでは早速行ってみましょう。はい、まずは一つ目、バッテリー消費を早く感じた時ということで、これはいわゆる数値で確認できる項目になります。一つ目、 iPhone のバッテリー最大容量が 80% 未満の場合は機種変更をお勧めいたします。これバッテリー最大容量、 iPhone の設定からすぐ確認することができます。設定、バッテリー、バッテリーの状態と充電というところまで進むと、このように最大容量というのが出ています。これは今 77% になっているので、すでに交換のお勧めが出ていますね。 80% 未満になるとどういったことが起きているかというと、2つ目、以下の症状が発生ということで、まず1つ目、最初に言った通りバッテリーの消費が早いです。かつですね、実は満充電までも早くなっています。というのはもう最大容量が減っているので、当然フル充電までも早くなっています。なんか昔より充電速度早いんだよなと思ったら、機能が進化しているのではなく最大容量が劣化していることになります。これはね、結構感じている方多いと思います。そして2つ目、アプリの起動が遅い、もしくは起動しないですね。これは最大容量が低くなってくると、アプリを起動するために他を落としたりして何とか起動しようとするんですね。で、起動すればまだいいんですが、起動しないものも出てきます。それはもう電力が足りないからですね。この症状も多いはずです。そして3つ目、画面スクロール中にカクカクする。これはいろんな場面で出てきますが、なんだかカクカクする、もたつく場合ですね。そして4番と5番なんですけれども、突然音が小さくなったり突然暗くなったりもします。これはなんとか iPhone を落とさないように勝手に音を小さくしたり画面を暗くしたり調整したりします。そういったことが発生している原因は全てバッテリー最大容量です。なのでここを見て 80% 切っているという方は機種変更を検討しましょう。で、3つ目なんですけれども、 Apple 公式の使用年数の目安は3年とされています。これはですね、最初の所有者から3年ですね。中古とかの場合は当てはまりません。で、バッテリーに限らずなんですが、こちら Apple のページなんですけれども、ここに記載のあるように、最初の所有者を基準にした使用年数について、この iOS のとこですね、 iPhone なのでiOS の場合は3年、このくらいは使えるものとしています。なのでもちろん最大容量の話もあるんですが、3年というところも基準にしてください。ただここにも書いてあるんですけれども、ほとんどの Apple 製品は耐用年数がこれよりも長くと書いてあるので、5年6年使えたりもしますが、一応目安としては3年となっています。これが数字的な目安。そして2つ目がこちらですね、処理が重いと感じた時。例えばこれは iPhone 8なんですけれども、これでポケモン GO なんか起動するとやっぱり最新のに比べて5秒から10秒ぐらい起動時間が違ったりします。で、この5秒とか10秒のために数万円出すのかっていう人もいるんですけれども、 iPhone のアプリって起動したり、ポケモンだったら図鑑開いたりアイテム選んだり、そういったことをいちいち全てが5秒早いということなので、最初の起動の5秒だけだと思わないでください。とにかく全部が早いとなると、今まで5分かかってた処理が新しい機種なら1分で終わる可能性もあります。なので数秒と思わず、タッチする回数分その
の秒数が速くなると思うと分かりやすいと思います。で、症状としては1つ目、今もちょっと言いましたが、最新ゲームアプリの起動や処理が遅くなったりして快適にプレイができない。主に見られるのがやっぱり読み込みが遅かったり画面がカクついたりする場合ですね。これはもう処理が追いつかなかったり、処理はできるんだけれども重くて読み込みが遅いということになります。で、2つ目、 YouTube とか Instagram、 X、 旧 Twitter、 Web などのスクロールのカクつき、写真表示が遅いなどが出てきます。この Web というのはサファリとか開いた時ですね。ここでのスクロールがカクついたり、写真が表示されるまでが遅くなる現象は結構出ます。これをね、最新機種にするとパッパと写真が表示されるのでかなり快適になります。あとは3つ目、なぜか同じところ同じ処理のところでアプリが落ちる。これも結構見られますね。いつも使ってるアプリなんだけど、なんだかここを押すと毎回落ちるというところが出てきます。そういった時はやはりですね、機種変の時期に来ています。続いてがこちら、新 iOS のサポート対象外になった時。1つ目、新機能の追加が行われなくなります。実装されないということですね。なので、例えば YouTube とか iPhone の CM とかで、あ、こんな機能できるんだと思って試そうとしても自分のではできない、そういったことが起きます。で、2つ目、2024年秋頃の iOS 18、 次の iOS については新たに対象外となる iPhone は特にありません。要するに iOS 17が使用できればそのまま iOS 18も使用可能ということになりました。なので今年については対象外になる iPhone はないんですが、3つ目、ちょっとね、 Apple も新しいことを始めるので、そこが対象外になる場合も結構あるということで解説しますが、 OS ではないんですけれども、 Apple Intelligence、 これはですね、 Apple の AI ですね。これについては今のところ iPhone 15 Pro か iPhone 15 Pro Max 以外は現時点では対応していません。なので、もしこの Apple の AI を使いたいとなった場合は、15 Pro モデルの2つ、どちらかを買うか、おそらく16とか SE4、 今後の iPhone は全て対応する想定なので、そちらに機種変更をするかといった選択肢も出てくるようになりました。ここがちょっと今回新しいポイントですね。古い iPhone でも iOS 18は使えるけど、新しい AI 機能についてはほとんどにおいて使えないということになります。なので、サポート対象外ではないけれども、 Apple Intelligence が使いたい場合は機種変更するしかないということになります。ただ iOS のね、サポートが切れたとしても、4つ目、対象外でも重要なセキュリティアップデートは行われる場合が多いということで、今でもね、結局 iOS 17とか対象外の iPhone 使っている方も多いと思うんですが、新機能は確かに使えなくなるけれども、セキュリティアップデートはですね、数年サポートしたりします。なので、その辺は困らないことも多いですね。割り切ってそこはいいやと考えて使う方も多いことも事実です。次がこちらですね、容量が足りないと感じた時。これはですね、結構多いパターンです。これ、容量が少ない人何やっているかというと、1つ目、常に容量が足りないため写真や動画アプリを削除しながら運用している場合、これはね、もう機種変更した方がいいと思います。常にこういう風になっている方ですね。写真や動画やはり消したくないですし、アプリもね、削除してもいいんですが、この辺をどんどんね、溜め込んでいってもいい iPhone を使い始めると、やっぱり毎日が快適ですし、時間の節約にもなります。なので、この辺の人はやっぱり買い替えてほしいなと思うのと、2つ目、数値的な話であれば 64GB の方はそろそろ機種変の検討を始めた方がいいかなとは思っています。というのもですね、すでに iPhone は13から 64GB というのは存在しません。なので、すでに3世代ですね、13、14、15と 64GB というのはもうないので、コンテンツもとにかく大きくなってきています。なので 64GB だとこの通りすぐいっぱいになってしまいますし、現状のコンテンツどのぐらい大きいかというのが、こちら、みぞおじさんの iPhone 15 Pro Max のストレージ状況。これは 1TB を使用しているのでまだいいんですけれども、こういったデスストランディング、本格ゲームなんかだと、なんと 44GB 使えます。これは15 Pro モデルでしか動かないので、最低がね、128GB ということからこういったサイズにできるというのはあるんですが、原神なんかも、これはね、64GB モデルでも動くようなアプリでも 27GB、30GB 近く取ってますし、こういったアプリがね、増えていくとすると、すでに私は2つ目で 64GB 超えていますので、この辺もどういったゲームやりたいかでちょっとは参考になるかなと思ってお見せしています。 64GB がね、そろそろ少ないという理由も見えてくると思います。そして、これが一番大きかったりするんですが、こちらですね、次期 iPhone が発表されるとき。これは新しい iPhone が出るからという意味もあるんですが、それ以外にもいろいろあります。まずは1つ目、 iPhone っていうのは毎年9月か10月頃に発表発売されています。これはもう2011年の iPhone 4S
から続いているので、しばらくこのサイクルは続きそうです。なので機種変を考えるなら、例えば8月に今の機種を買うよりも9月まで待って新しいのを見てから買うというのもありだと思います。で、2つ目、最新機種というのはどうなるかというと、最新機種は処理速度もバッテリーもね、より快適になります。これ以外だとディスプレイが大きくなったり、もしくは明るく綺麗になったり、そういったことも起きますので、幸せになる場合が多いです。特に感動するのはおそらくバッテリーですね。ここ数年の iPhone は本当に持つようになりました。だいぶ変わります。で、3つ目、最新機種が発表されるとどうなるかというところでは、同時に旧機種の値下げもあるため、性能向上に興味がなくても買い時となるということで、最新機種じゃなくて1つ前、2つ前のものが値下げされるんですね。これは Apple でもそうですし、中古価格もね、少しだけ下がる場合があります。なのでそこを狙うというのもありです。ただですね、現状2024年を見ると、円安のためにですね、大幅な値下げというのは期待がちょっとできません。去年までは1万円値下げしていたんですが、それ以上にちょっと今円安が進んでいて、海外で100ドル毎回値下げされるんですけれども、それが本当に1万円値下げとなるかは日本ではちょっと微妙です。ただそれでも値下げはすると思うんですけどね。下手すると据え置きの可能性もあります。ここはもうね、アップルのせいでも何でもないのでしょうがないんですが、あまり期待はできないという状況です。で、4つ目、キャリア購入の場合はお得なキャンペーンが強化される期間でもあるということで、キャリアとしてもね、新機種が出た時にキャンペーン打つのが当たり前になっていますので、お得に購入できる場合がある。ただやっぱりね、キャリアは直前の手出しは少ないんですけれども、トータルでは高い場合が多いです。一番安価なのはやはりアップルストアで買うのが安価にはなります。返却してもいい、もしくは分割でね、なるべく長く払いたい、ちょっと高くなってもいいという場合はキャリア購入も考えていきましょう。ここまでが理由なんですけれども、ここからも大事なのがこちらですね、データ移行について。皆さんが億劫な作業と思っているこのデータ移行、実はもう簡単です。私もこういった iPhone 15対応のデータ移行の動画も出していますし、もちろん16が出たら16対応のデータ移行方法動画も出します。なので今のうちにチャンネル登録はしておいてほしいんですが、どれだけ簡単になっているかというと、1つ目、現代のデータ移行は簡単、 iPhone をかざすだけでデータ移行できます。概要欄に URL も置いておきますが、こんな感じで旧機種と新機種かざすだけでデータ移行は完了します。もちろん手順等はあるので、それは動画で詳しく解説していますが、ほぼ出てくる画面通り進めれば OK です。で、心配になる2つ目、電子マネーとか Apple Watch、 こういったものもほぼ自動で移行できます。アプリのセーブデータなんかもほとんど移ります。で、これも心配している人が多い3つ目、 LINE のデータ移行ですね。これはね、別でやる必要があるんですが、 QR コードだけでバックアップからもう全履歴復元可能となっています。データ自体はね、このかざすだけでデータ移行されているので、あとは本人確認 QR コードだけやってしまえば全部データ移行できます。 LINE も簡単になりました。で、4つ目、これが大事なんですが、旧 iPhone からデータが消えるわけではないんです。データ移行と言っていますが、旧機種は残ったままです。なのでゆっくり確認すればいいんです。問題ありません。要はすぐデータ移行終わったからって言って旧機種を売るのではなく、データ移行終わってから新機種しばらく使ってみて、あ、銀行のアプリがデータ移行されてないとなったら、旧機種で起動してパスワードを確認して新機種でログインするとか、とにかく焦らなくて大丈夫です。そういったことのために旧機種はね、しばらく残しておくことは前提になりますけれども、早く新機種で確認してしまえば旧機種手放していいと思いますので、まずは確認が終わるまで旧機種持っておきましょう。そして5つ目、旧機種をですね、手元に残す場合ですね、この場合写真が消えないように旧 iPhone の設定に気をつける動画もありますので、こちらもおすすめです。旧機種も新機種もデータ連携したままだと、古い方の iPhone は写真消えそうと思うと、新しい iPhone の方からも全部写真消えます。そういった設定がされたままだと危ないので、この動画も参考にしていただければと思います。じゃあその旧機種どうするかというところについては、こちらですね、旧機種をどうするか、お得な生かし方ということで、まず機種編を考え始めたら、一つ目、旧 iPhone をどうするか、これを決めておきましょう。道としては、二つ目が売却、三つ目が手元に残すなんですが、まずはこの二つ目、売却の方ですね。売却であれば、買取金額を調査し、差額金額を覚悟すると。もちろんね、買取金額の方が、新しく購入するものより安いと思うので、差額金額、これをですね、どのくらい払うか覚悟しておきましょう。もしくはそんなに高くないというのであれば、ケース等もね、もう必ず
購入すると思いますので、そっちに当てることを想定しておきましょう。で、高く売るならお店よりもメルカリとか個人売買の方が高いんですが、トラブルとかはめんどくさいので、そういった意味では店頭の方が楽だったりもします。ここはもう良し悪しですので、好きな方で売却してください。そして3つが手元に残すパターンですけれども、手元に残すのであれば活用方法をですね、考えておくと幸せです。これね、勘違いしてる人多いんですが、データ移行しても iPhone はデータも残るし、 SIM カードと言われる電話番号情報のものをね、抜いてしまっても全然 iPhone は使えます。使えなくなるのは外でモバイル回線を掴むことができなくなるということだけですね。もちろん電話番号も使えなくはなりますが、それ以外のことは全てできます。例えば Wi-Fi が家にあればサブスクだって見れますし、ゲームだってできます。 Wi-Fi 環境での電話専用にもできますし、お子様専用のゲーム機というのもありですよね。なので私なんかはたくさん iPhone 持ってますけれども、キッチンの YouTube 専用にしていたり、寝室のネットフリとかプライムビデオ用にしていたり、とにかく全然使えますので、売ることを考えないのであれば新たに活用方法を考えておくのも楽しいです。こういったことまで含めて機種編ということを考えていきましょう。はい、ということで iPhone の機種編いつにするを解説してきました。1つ目、基本はですね、最初にも言いましたが、使い勝手が悪いと思った時ですね。数字的な話、体感的な話もしましたが、やはり処理が重いとかバッテリーが早く減るとか感じた時は、そろそろね、機種編を検討し始めましょう。そして2つ目、バッテリー劣化だけの場合はですね、バッテリー交換のみ行うのも一つの手ではあります。全然今の iPhone でいい、これ使えるからいいんだという場合は、バッテリー交換だけの方がダントツで安価ではあります。なのでそういった手もあるんですが、やはりですね、3つ目、新機種への変更、これはですね、最大の楽しみでもありますので、新しい機能だったり、バッテリーがすごく持つことだったり、写真がめちゃくちゃ綺麗に撮れたり、そういった楽しみが増えるといった、コスパだけで考えず新しいものというのもおすすめいたします。今回皆様の iPhone の機種編について参考になれば幸いです。またこのチャンネルでは2024年 iPhone どれを買うべきということで、今買える iPhone をすべて並べて詳細まで比較しています。とにかく実機なので分かりやすいので、ぜひ購入の検討材料にしてください。そして質問とか実体験、特にここからここに乗り換えたら最高だったなどのコメント、皆様よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、さようなら。